明けましておめでとうございます。西部旬の命燃やすで始まりましたよっ。2016年、そうですね、明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。はい、ちょっと今噛んじゃったんですけどそうそう、そういえば西部君、抱負なんかありますか2016年は。それはそうと何かあるかなと思って。そうですね、やっぱり仮面ライダーゴーストが今12話ですかね、放送されてタケルが生き返ったところなんですけど、はい、やっぱりまたここリセットして99日間、まさかね、そう、ああいう展開になるとは思わなかった。そうですね、やっぱり僕の滑舌と演技力をもっともっとこうよくしていきながら、どんどんもう右肩上がりですから、いきながらしたらもう仮面ライダーゴーストはどんどん良くなっていくんじゃないかなと思ってます。西目くんのもう一さじ、もうそうですね、さじ加減次第でもういかにでもなってしまいますからね、仮面ライダーゴーストは。これからも頑張ります。頑張ります。どうぞ。そうですね、12話まで終わってオナリとしてもですね、ちょっとこういろんな面が見えて出せたんじゃないかなと、一発目二発目の放送よりはということをところで、もうちょっといろんな面を出していきながらタケル殿をサポートして、また新たな、ね、目標を99日なりまた新たにアイコンを集めるというそこに向けて、自分もお芝居の方をちゃんと精進していろいろやっていきたいなと思います。ぜひ、ね、そうですね、チェックしていただいて、はい、今年も仮面ライダーゴーストよろしくお願いします。よろしくお願いします。ではまたね。ではじゃあねー。